なんだこいつ、スペインのこと好きだから YouTube チャンネル持ってスペインのいいとこ話すと思ったらスペインの悪口しか言ってねえじゃねえかよ。一生スペイン来んな、寿司喉に詰まらすぞってそろそろ思ってる頃ですよね。落ち着いてください。落ち着いて落ち着いて、みんな落ち着いて。ぶっ飛ばされたくないのでそろそろ話します。スペインの好きなとこ。私話すの早いですか？字幕を追えないとかあったら言ってくださいね。ゆっくり話すのでできるだけ。スペインの好きなとこ、天気晴れてる、ずっと晴れてる。バレンシアは特にずっと晴れてる。300日以上晴れって言われてて、もうずっと晴れてる。偏頭痛がないのに偏頭痛が、いやあった、少しはあったけどもうほぼない。そのあったっていうのは、気圧の関係でちょっと雨の前とか偏頭痛っていう感じなんだけど、まず雨が全然降らないから本当それはなかった。もう日本いる時は台風来る前とかも雨降る前も地震来る前もでもなんか逆に使えるよね。天気予報みたいじゃん。私天気予報一家に一台いりますか？天気予報だよ。地震速報より早いよ。そして乾燥してるから洗濯物もすぐ乾く。もう夏とかもうほんとすぐ乾く。冬はまあ日本と一緒かな、乾き具合は。夏はね、沖縄みたいな感じかも。湿気も少なくてカラッてしてる感じ。でも気温は高いよ。だから湿度の違いで体感温度が全然違うから、日陰に入って日を塞げば大丈夫な感じ。冬もそこまで寒くない。ユニクロの超極暖とかはいらないかな。バレンシアは雪も降らないし、なんか昔じゃない、前ニュースでマドリードが20年ぶりに雪降ったっていうニュース見て、そんなもんなんだって思いました。でも多分、寒いのは寒いよ、冬の寒さ。スペインの好きなとこ、医療費が無料。なんだこれ。私すぐ熱出すんですよ。もう疲れたらすぐ熱出す。子供の頃から結構な頻度で熱出してて、もうすぐ病院行って点滴、また点滴だったから、だから注射は平気。スペインにいる1年間の中でまず鍵に当たって食中毒、高熱からの特急トイレ行きで、あとコロナになったね。コロナにもなった、扁桃炎も2回なった。40度ぐらいいってた熱。かわいそうだよね。でもスペインは医療費が無料だから、私にとってもすごいハッピーだよね。薬代だけ払うのは。薬代もちょっと割引されたりしたような気もする。でもその分っていうか、日本の方が患者さんにもっと寄り添ってくれてる感じがする。スペインはこういう症状ね、分かった、なるほどね、はいこれ飲んで、はいこれ飲んでっていう感じ。すごい鎮痛剤で抑えられる感じがした。でも無料だから全然許せる。スペインの好きなとこ、休みが多い。8月の夏の休みはもう8月丸々休み。ありえんよね。ほんと羨ましい。日本の長い休みでもお正月が長くて1週間ぐらいで、お盆休みがもう長くて1週間ぐらいじゃない？日本人は海外旅行行く人が少ないと思うんだけど、もうそれは本当に休みの時間がないからです。もう1週間でちょっと満喫できないよね、海外。せめて最低2週間ぐらいないとね。有給も取れるけど、やっぱちょっと他の人にも迷惑かけちゃうし、あんまり長く休み取れないね。自分の仕事任せちゃうわけだから。でも他の国も1ヶ月ぐらい休みあるよね。日本だけこんな休みないの。スペインの好きなとこ、路中。好きなのか分かんないけど、スペインは基本パーキングよりも路中します。合法です。例えばバレンシアは道の白枠は無料で、青いゾーンは有料とかあります。日本は基本路中禁止ですね。でも都会の方はなんかありますよね、スペース。東京とかもうほんと少しだけど数台ぐらい止めれるスペースが。だから私たちは基本パーキングに止めます。私が住んでる熊本はそんな、大都会ではないので、街中でも1時間100円とかありますね。東京とかはえぐいよ。東京は1時間600円とか1200円って書いてあった。調べたらやばいね。それは車使わないわけよ。いらないですね、車。東京は。だからスペインは白いゾーン無料だからいいよね。街中とかでもだよ。見つけて止めればもうこっちのもんだから勝ちです。でも個人的には止めたくないね。ちょっとぶつけられたりするから、じゃあ好きって言うなよって感じだよね。スペインの好きなとこ、ゴミ箱が多い。街中にゴミ箱めっちゃある。すごい便利。日本の道とかゴミ箱ないよ。でも街は綺麗だから、私たちはゴミ出たら自
自分でゴミ持って帰って家で捨てるかコンビニのゴミ箱に捨てます。スペインの好きなとこ、写真映えする。もうアルファベットの看板あるだけでもう写真映えするよね。海外感あるし。バレンシアの中心部はヨーロッパみたいな建物、わかる？ヨーロッパみたいな建物がいっぱいあってすごい綺麗。もう本当日本にはないような景色だからもうすごい綺麗。あと壁の落書きもいい味出してるね。かっこいいグラフィティみたいなやつ。日本はグラフィティの規制厳しいからあんま見ないよね。あっても心霊スポットのトンネルぐらいじゃない。心霊スポットでそのグラフィティ映えみたいなのしても写真撮ってもいいけど、なんかお友達一人増えそうだよね。嬉しいね。でも逆に日本に旅行した外国人は日本の普通の道路で写真撮ってるよね。なんであそこで撮るんだよ、もっといいとこあるのにと思うけど、やっぱ外国だからねって思った。私も外国人だからスペインでは全てのものがもう写真映えすると思ってる。だから外国ならどこでも映えます。はい、スペインの大好きなところ、オレンジジュースがうまい、本当にうまい。熊本も実はね、みかんとかデコポンとか白のいかんとか有名なのよ。でも果実はうまいよ。でもあんまジュースは見ないかも。普通のさオレンジジュース果汁 100% とか嘘だよね。美味しくない。ほんとバレンシアのオレンジジュース飲んだらもう他のオレンジジュース飲めない。もう日本のとか絶対飲まない。スペインの好きなとこ、飯がうまい。スペインは美食の街って言いますよね。アヒージョ、ピンチョス、タパス、パエリア。オリーブ、生ハム。酒好きにはたまらないんじゃない？私はお酒飲めないんだけど、こうつまみ系が好きなのよ。そして私はスペインから帰国してあることに気づきました。だから検索でスペイン留学太るって検索したんですよ。結果はスペイン留学は太らないと出ました。油はオリーブオイルだからとかヘルシーな食べ物が多いとか書いてあったんだけど、いや太るよ。私は見た目にあんま出てないんだけど6、7キロぐらい太りました。ただの食いすぎです。もうヘルシーとか関係ない。もう人間いっぱい食ったら太るから。いかがでしたでしょうか？海外の生活って慣れるのにすごい難しいんですよ。普通の海外旅行とかだったらもう楽しいことしか見えないからいいんですけど、留学するとか住むとかなったら嫌なとこには目を伏せていいとこをよく見てポジティブに生きていったらいいと思います。乗り切れます。それで乗り切っていきましょう皆さん。アデー。